6分発さくら551号博多行きです。本日台風14号の影響により九州新幹線では列車の運転を取りやめさせていただいております。そのため本日さくら551号は博多行きとして運転いたします。10時6分発のさくら551号博多行きです。本日は博多までの運転となります。あらかじめご了承ください。お待たせいたしました。まもなく停車中の10時6分発さくら551号博多行きが発車します。さくら号にご乗車のお客様、お近くのドアから車内へお入りください。お見送りなど列車ご利用でないお客様、黄色い点字ブロックを踏まない位置までお下がりください。お見送りでしょうか。お見送りでしたら黄色い点字ブロック内側まで下がってください。From track number 20, Sakura bound for Hakata is now departing. Please stand clear of the closing doors. 桜号発車いたします。ドアが閉まります。ご注意ください。安全よし。
い。出発よし。停車中のみずほ607号博多行き発車です。ご利用のお客様、お近くの乗車口からお入りください。お見送りのお客様、お見送りは黄色い点字ブロックの内側からお願いいたします。柵に近づかないようにお願いいたします。お見送りのお客様、近づかないようにお願いします。From track number 20, Mizuho bound for Hakata is now departing. Please stand clear of the closing doors. ドアが閉まります。安全。ご利用ですか？はい、ドア閉まります。了解。